チャンショさん、ご無沙汰です。あ、こんにちは。久しぶりに奇遇ですね。あれ、金山さん、はい、顔一緒じゃないですか。まさか。僕もね、持ってるんですよ、これ。あれ、同じ層ですよね。僕給食なんですけど、僕発射部なんですよ。龍神さんっていう、YouTube いつもコメントくれる方にいただいて、ちょっと今日これ使おうかなって思ってきたら、あれ、金奇遇ですね。奇遇ですね。あれ、しかもこれ、チャンショさん、はい、竿袋も僕、あれ、あれと違う。僕、迷彩なんですけど。あ、僕ね、ちょっと高級なんですよ、これ。あ、すいません、やっぱり書いてあるんですか。金卵が入ってます、ね、金が入ってるんで龍神って入ってます、ね、そうです。ありがとうございます。すいません、ありがとうございます。じゃあ今日、2人で使いましょう。あ、そうですね。今日は、チャンショさんに浅棚のセット釣りを教えていただこうと思って動画回してます。ああ、いいですね。はい。この竿で。そうです。この、もう、お揃いの竿で。お揃いの竿で。はい。やりましょう。きっかけ作るんですよね、金。きっかけ作る。じゃあ一緒に作りましょうよ。はい。僕も新しい浮きを手に入れたので、はい、はい。それでちょっと仕掛けを作ってからやりますんで、はい。よろしくお願いします。今日。すいません、よろしくお願いします。はい。行ってきます。レッツゴーチャンショさん、本日の餌のブレンドを教えてください。餌っすか。はい。粒線50。粒50。はい。彩流50。彩流。穴場が水が150ぐらい。粒線50、彩流50、水が150ぐらい。適当っすね。適当っすね。大体で、こうテロテロになって、でこう5分くらい置いておくんです。了解です。で5分経ったら、はい、山盛り一杯。100cc カップですね。 cc カップセット専用バラケとバラケマスだけ。おっ、いやー、山盛りいっぱい。めちゃくちゃ山盛りっすね。130ぐらい入ってますね。適当ですね。はい。で、氷起こすっちゃう。耕してますね、それも。で、クワで出かきます。これで終わりです。今日、下のクワセは何でやるんですか。あ、クワセこれです。うわー、出たさなぎ漬けにしてあります。今、はい、下張りに力玉つけて餌落ち見てるんですよね。そうっす。いや、繊細な釣りだよな。どうせ僕みたいとか言うんですよね。はい。なんかそんなことなかったっすか、前。ありましたね。トラウトだ。トラウト。俺そのシーン編集でカットしましたもん。カレアンさんが俺トラウトは繊細な釣りなんですよ、はい、僕みたいとか言って、俺そのシーン編集で全部消去した。ひどくないですか。俺これ編集カットしないですからね、これ絶対。いや、もうチャンショさんみたいですよ、繊細なの。ほんと、うん、そうっすね。ほんとに繊細。山盛りいっぱいだし。山盛りいっぱい。だ、毎回ちょっと量が違う。確かに。あれ、なんかいつもと違うなって。あ、多分マッハ多かったなって。なるほどね。気にしないです。楽しみですわ。じゃあよろしくお願いします。お願いします。棚どのぐらいなんですか、今。棚は50です。50cm。 餌はこんぐらいです。バラケです。あ、本当ですね。バラケに食わせ、力玉のさなぎ、さなぎ漬け。もう三目出しのやり方もさっきいろいろとご説明をいただいてありがとうございます。いい、あれがもう大切ですからね。で、ちゃんと振り込んだ後に糸を沈めるんですよね、今みたいに。糸を絶対沈めないとダメ。糸を沈めないと、何目出るかが変わってきちゃうんですよ。チャンショさんはどの釣りやらせても上手だし、説明が分かりやすいっすよね。マジっすか。基本的にそう思いますよ、俺。ありがとうございます。どういうあたりを取るのが一番いいんですかね、ヘラは。動いたら合わせる、もちろん。でもさっき細かいことを動画回してない時に教えてくださったじゃないですか。ちょい緑みたいな。俺結構なんか、はい、動画だとそう適当に言うのが好きなんですよ。そうなんですよ。このね、チャンショさんはね、1対1で動画回してないとすっごい真剣に教えてくれるんですよ。だけど動画回すと適当になっちゃうみたいな。適当な方がいいっすよ。適当な方がいいっすよ。餌付けの速さがさっきから僕見てても素晴らしいなと思ってるんですよ。ああ、餌付け早いっすよね。俺も初心者っていうか始めた頃そう思ってたんですけど、はい、コツがあるんですよ。もう作っとくんですよ、こうやって。なるほど。で、はい、こっからこうやって針通して、はい、こうやって通して、もうこれで地元押さえて、もうこれで早いっすよね。そうっす、これでいいんですよ。投げて道糸を沈めるじゃないですか、はい、その後浮きが馴染むまでしっかりと下がるじゃないですか、はい、馴染んだ後に浮きが上がってきてからの当たりですよね、基本は。そうそうそう、絶対に。そうそう、
これが沈んでこれが全部ばらけると、はい、ばらけると戻ってくるじゃないですか浮きが、はい、そうした方が余計な当たりが出にくいんでその後の当たりを取っていくのが一番分かりやすいですね。余裕っすね。余裕余裕。じゃあこれ針詰めた方がいいな。あれあれ団子だ。食っちゃった食っちゃったほらなんだかんだ言って釣るんだから早い当たりを合わせるとこうなるんですよ、はい、なるほど。でもなんかセット釣りをやってるから俺はできるだけ下で釣りたい。そうですね今は。そっかバラケの方で食っちゃってんのね。あでもいいんですよ全然。あそうか別にそれでもそう全然いいんですよこれは、うん、下のクワセを食った時の動きを出したかったんですよ、はい、本当は、はい、すげえな。でもまあまあまあまだ時間は全然ありますから実際実調編始めてまだ10分しか経ってないですよ。湯崎子の店員さんなんだかプロのインストラクターなんか分かんないような大先輩ですからちょっとプロはこんなもんじゃないですか。今のお前本当やばいやばいですか。やばいやばい。そうなんだ話になるんですよ。俺なんか超早いですもん。あの状況判断能力これが3時間かかるところ2分です。さすが。団子。本当だ。団子っすね。これのあたりが増えてくると、はい、どんどんもうそろそろ両団子の時期なのかな。なるほどね。上に食ってくるから。僕もさっきセットで何枚か釣らさせてもらったんですけど。視聴者様からいただいた竿に2人とも入魂できましたね。ただ、はい、今日はセット釣りの模様を撮りたいの で僕これ夢だったんですよ。なんで俺メインになっちゃった普通に俺金谷さんが動画撮ってる時に隣でしれーっと釣りしてようかなと思ってさそうはなんないっすよ。問屋は下ろさないっすよそれじゃなんでいい当たり。いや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 入魂しましたこれ。入魂しますよほら入魂入魂。ホワイトブラックタイガー。ホワイトブラックタイガーおめでとうございます。初心者に教えるために、はい、自分が上手くなりたいと思って今頑張って勉強してる途中なの。なるほどね。自分ができないのに教えられないじゃないですか。そりゃそうですね。まあ下張りが暴れないようにあの下の針を超面白いですそうするとやっぱりそういう無駄な動きがなくなるんですね。 そんで多分いい当たりが出るようになるっすね。このおーいい当たりすっごいいい当たり本当だ。でもこれちょっと、まあ、まあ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 これ上食ってきてるけど全然いい。いやすっごいいい当たりだった今。これは何もアリス関係ないですけどね。さっきよりこれで無駄な動きは今から確かにどんどん減っていくっすから全然違かった今言ったことをやってそのまま釣るってすごいっすね。いやでも管理釣り場だからこそ。ああなるほどね。野釣りだとそんなすぐに結果が出ないし、はい、合ってるか分かんなくなっちゃうもんね。なんか変えてるのだいぶ無駄な動きは減ると思う。チャンショさんの真骨頂ですね。こっからが。こっからこれ納得の1枚釣れたらとりあえず、ね、動画の締めですよ。わかりました。仕事人よろしくお願いします。すごい。完璧。今のが今のはすごい気持ちよかった。無駄な動きが少なかった。針を。これでやっとこうセッティングが出てきた。おめでとうございます。すごくね実のあるセット釣りの時間でした。面白いですよ。面白いです。僕もまだ始めたばっかりで今日は教えていただいたのは初めてですから。あ、そうですか、はい、やりましょうよ。やります。時間なくなっちゃう。じゃあ僕もちょっとやりますね。やりましょう、はい、やりましょう。
それじゃあちゃんしょさん、はい、カメラオフにして僕もちょっとだけやりたいと思います。あ、どうぞ。でも本当にね、これからも湯崎湖で遊ばさせてもらうんで、はい、まあヘラブナトラウトともどもよろしくお願いします。いや、お願いします。じゃあ今日はありがとうございました。いや、ありがとうございました、はい、なんで俺メインなんですか。いいじゃないですか、このもう入婚おめでとうございます。ありがとうございます。じゃあありがとうございました。本当にすいませんでした。お疲れ様です。すいません。